京都競馬場本日のメインレースの発走です。スタートしました。白馬綺麗に揃いました。さあ先行争い、何が花を切るんでしょうか。アローギムレット前に行きそうです。続いていくのがギャロップカラーズ、並んで連勝中のダイエトワール、内からはオートリーフェロー、その隣にジェットフェイス、その横にマリンアワー、エイコンメドウ、この馬もこのグループ、すぐ隣にコスモ花車、その外からエターナルピレネー、白の帽子フィールドローマ、その後ろすぐ隣にリッチエトワール、すぐ後ろにわがまま娘。京都競馬場3コーナー、坂を上りそして下っていきます。ギャロップカラーズ、早くも先頭ダイエトワール、ほとんど差がありません。アドマイヤーセット3番手。さあギャロップカラーズ、このまま逃げ切れるかどうか、後続も追い上げていきます。さあ先頭はギャロップカラーズ、第4コーナーをカーブして、さあ直線コースに入りました。ギャロップカラーズ先頭、1馬身から2馬身のリード、2番手はダイエトワール、残り 200m、 ギャロップカラーズ先頭だ、リードは2馬身、このまま押し切れるか。ギャロップカラーズ、2番手はフィールドローマン、ギャロップカラーズ1着、ギャロップカラーズ完勝、ギャロップカラーズ1着、2着はフィールドローマン、これが G1 馬の実力だ。ギャロップカラーズ